新年明けましておめでとうございます。眠いはい、というわけで、どうもティラです。新年が明けましたね。私はね、年末何をしてたかをね、簡単に説明しますと、悲しいことにすごい悲しいことに、年末は職場で夜勤だったんですよ。つまり、夜勤だったということで12時を過ぎた頃に、私は明日の朝ごはんを作っておりました。職場です。悲しいことですねめちゃくちゃ悲しいじゃねえか。なんだよそれそれでいいのか。というわけで、まあ新年が明けて、まあまたね、例によって今年の抱負でも語ろうかなと思うんですよ。まあまずね、昨年僕がね、モンバトの実況を始めて、でスキャバトで、まあ例のとんでもない動画をやったわけですよ。僕が連コイン企画、他の YouTuber さんとかやってる中やってる中で、僕がもう爆弾投下みたいなことをしまして、ドラキーちゃんおいでそう、3万円以上を使う、平気で使う、平気じゃないんだけど、全然平気じゃないんだけど、3万円以上を使う連コイン動画ね、あれでまあほとんどもう僕がバズりにバズり散らかして、その関係でまあ見てくださる方が多くなって、モンバトもね、今メインコンテンツの一つになってるんですけどね。はい。新4弾がそろそろね、まあ、情報も出て、多分、1月の中旬あたりに出ちゃうんじゃないかなと思ってるんですよ。まず、新3弾でやってなかったこの、レンコイン企画、復刻します。全然見れたくない。俺にとっては全然見れたくない。はい、まずはね、そちらの復刻かなと。はい。もう皆さんから、ティラサンタからのね、もう、ティラサンタってなんだお年玉です。ティラサンタのお年玉。もうなんだこれ、意味がわかんない。はい。で、もう一つは、まあ他に抱負を言うとすればですね、まあポケモンもあるし、あとはね、ちょっとなんか、新しい、モンバトとかポケモンもやってるけど、なんか新しい実況、まあフリーゲームも、もともと僕フリーゲーム結構好きなんですけど、フリーゲームちょっとやりたいなーって思うんですよ、ある程度。またフリーゲームとか、なんかまた気になったソフトあったりやるとか、そういうのはしたいなーって思ってる。スキャバトに関しては、残念ながらちょっと僕プレイ動画の方はあまり載せる気がないので、はい。ラジオとかすると思うんですけど、モンバトとかの雑談とかでスキャバトのこと話したり、スキャバトラジオとかはすると思うんですけど、プレイとか大魔王討伐とかはもう他のね、YouTuber さんに任せようかなって思ってます。はい。でポケモンの放送もね、まああまりね、対戦とかはしないし、まあ、皆さんがやってることもあんま僕はしないんで、緩やかにねポケモンはやりたいと思います。はい。だからあとはね、他にもいろんなゲームやりたいなとは思ってます。はい。もうね、言うて6年目になりますね、チラ活動して。すげえな、YouTube だってさ、普通のなんか今出てくる YouTuber さんとかは、とりあえずなんか、バッて、増えてったり、すぐなんか、すぐって言うと失礼やけど、とにかくなんか、名実ともにね、ぐんぐん伸びていく人多いじゃないですか。僕、かなり緩やかにね、6年今やってます。はい。かなり緩やかよね、本当に。まあでもね、モンバトとかも通して編集技術もね、多分、昨年1年だけどね、編集技術は結構上がったと思うんですよ、僕。もともとだってないに等しい。編集してないに等しかったから、正直。今までが。それがね、かなり、編集技術がね、まあ波より下ぐらいにはなったんじゃないかな。うん、ないから。だから今年もね、いろんな編集とかしたり、いろんなゲームとかしながらね、やっていきたいと思います。ただもちろんね、僕、職場の関係もあるんで、まあ、忙しい時は忙しいかもしんないんですけど、もしかしたら、今年は、1週間に一度、必ず休みを作る日を、多分作るんじゃねえかなと思ってます。はい。これは作るかもしんない。もともとね、結構趣味が僕、多くって、あれしたい、これしたいって思うとるうちに、時間が過ぎるっていう、良くないタイプなんで、その1日、その休み取って、これを絶対するみたいな日を作るかもしれん。はい。放送とか絶対しない日、
それはあるかもしれないですね。はい。というわけで短いながらね、正月の挨拶終わらせていただきたいと思います。またね、モンバタのライブとか、ポケモンのライブ、その他ね、大勢の動画、ね、いろんな動画で会える日を楽しみにしてます。できるだけね、毎日更新してきます。YouTuber じゃないのに頑張ってますよ。お疲れです。